こんにちは、遠藤萌美です。今回は北海道室蘭へ。これは現役当時に使われていた室蘭駅の看板になります。さまざまな人々と出会いながら美しき工場夜景をカメラに収めていこうと思います。目の前にバーッと広がります工場夜景。このプラントとかしっかりお楽しかっこいいみに。ですね。おー